はい、今日はこちらです。スカニアの P380 っていう、中型トラックなのかな、はい、中の人うおです。リジットトラックって言うんだけど、結構一般的なモデルをちょっと見てきたということでね、なんですけど、やっぱスカニアですよね。やっぱり存在感があって、やっぱりかっこいいなということですよね。はい、レーダーコントロールとか、やっぱり今の車にもあるような装備と同時にやっぱりね、独特な感じもあるし、いや全然違うなっていうところもあるしね、いや存在感はあるなっていう感じはしてきたね。何よりかっこいいな。